おはようございます。みちきです。はい、今日はですね、久しぶりに三島湖にやってきました。今年の春以来ですかね。で、多分今ね、すごいもう超満水状態で、これ以上ないっていうぐらい満水なんで、多分行ける範囲もこの間よりも広いし、まあ、いろいろ探っていこうかなと思います。もうね、多分真夏のピークは過ぎたので、なんとなく秋の雰囲気を感じてるんですけれども、なので今日はちょっと巻物とかジグとかその辺を使って、釣っていけたらなと思います。行きましょう。朝だけど一応ね、びっくりした。木だよな。うん、木だったよ。合わせるタイミングがよくわからん。よっしゃ。あー、なるほどね。オッケーオッケー。うん。多分さっき食ったやつだけど、でもこのサイズは囲むんだ。今日はちょっと自分のお勉強で来たんですが、フルサイズの最初食ってかかんなくて、なんか合わせるタイミング分かんなかったけど、ちょっと今もう一回食ってきたんで取ります。なんとなくわかった。なんで来たの？三島のバスでこんな強かったっけ？なんか掴んだかもしれない。ちょっと掴んできてるかもしれないぞ。やった。2本目結構すぐだった。いいな。楽しくなってきた。ジグが。今まであんまりそんなに釣れたことなかったけど、この調子で頑張ります。
イエーイ。真下にいました。イエーイ。真下にいました。多分リードについてたんだな。ちょっとこのサイズだけど、やっぱ水通しがいいだね。引き続きこういうところをやっていこうと思います。サイズが出ると信じて。よっしゃ、食った。よし、やったー、やっと食ったよ。よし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 。あー、やっと釣れた。長かった。 ここまで。
放送でね、いい魚釣ったよ。嬉しい。やっぱギリギリだね。何センチですか？お、42センチ。42センチでした。かわいい、泳いでる。オッケー。ありがとう。はあ。今日は渋いかったけど、よかった、釣れて。嬉しい。今のは、ここ今上流の島周りのとこなんですけど、なんかもう全体的に風もないし、天気もないし、天気も良すぎて、薪の雰囲気じゃなかったんでどうかなと思ったんだけど、もうなるべく水通しがいいところを、今回のテーマであったこのギルスト、これですね、ベローズギルの 3.8 にフレックスジグの 7g、 ちょっと軽めにしてあんまりこうレンジ入れないように出たら、もうちょうどインレットのど真ん中にいて、サツキが沈んでるんですけど、その多分中から出てきた時にすごいもう一発で吸い込んだ感じだったから、もうすぐ分かった。慌ててフッキングしたからなんかそんなのっていや、でも嬉しかった。はい、お疲れ様でした。いや、今日はね、テーマとして、ジグストで釣るっていうところだったんですが、無事達成できました。これをね、どんどん、復習を繰り返して、一つの引き出しにして、また冬相模湖とか、なんか多分いろんな冬も年中効くのかな、秋これからも効きますし、まあ、今日は、ジグで釣るという目標を一つ達成できたので、まだサイズもね、暴走は結構、まあ、三島とか豊洲は比較的サイズがこう出やすいって言われてるフィールドなんですが、まあ納得できるサイズが釣れたんで、良かったんじゃないかなと思います。まあ今日もね、石井ボートさんからお世話になりました。毎回石井さんから出てるんですけど、まあ暴走楽しいですね。久々来たんですけど、まあちょっと今回楽しめたんで、他の房総リザーバーも最近行ってないんで、巡っていこうかなと思います。ということで、お疲れ様でした。ほじゃのー。